今選手たちがピッチに入ってきました。画面右側上下紺のユニフォームがホームの鹿児島、そして上下白いユニフォーム画面左側、そして少し離れたところに八戸の選手が4人固まっています。ニアサイド後ろからミドルシュート決まった。ゴールを突き刺していきました。先制は八戸。豪快なボレーシュートを放っていきました。4番の下堂がボールを収めました。八戸、米澤がここでボールを奪った。米澤が奪った。米澤が行く。米澤が行く。右足のシュート決まった。米澤レイ。ゴール枠内、ゴールネットを揺らしました。さあ一気にカウンターは鹿児島。ロメロフランクが駆け上がっていく右サイド。さあ中には米澤、高く上がったボール、札川が頭で落としてミドルシュート、中原のダイレクトシュート。札川にボールを預けて左サイド米澤、ボランチの中原前を向いて前線ボールを送る、ヒールで流してバーに当たる。わずかに中とはなりませんでした。ヒールで流してロメロフランクがふわりと浮かせたボールは札川のクロスボール、ロメロフランク前を向いた右足のシュート、ゴールネットを揺らしました。鹿児島逆転、2点目は鹿児島です。ゴール左隅に吸い込まれていきました。ここで星から36番米澤に変わりました。米澤がショートコーナー、ここで長いホイッスル、鹿児島勝ちました。